Watch me walk away, putting myself on display. One, two, three a day. I'm on my way, on my way. Lost Channel.本日は札幌市の北郷通り沿いにあるラーメン専門店、三代目月見軒本店に来ています。まろやかでコクのあるチンタンスープがベースのメイラーメン店です。老舗の名店、三代目月見軒。ですが内装には老舗っぽさがなく、モダンでおしゃれな作りです。清潔感があるので女性一人でも入りやすいお店です。店内はスペースに余裕があり、席数は全20席、テーブル席14席に、カウンター席6席になります。メニューを見てみます。月見軒特製チンタンスープをベースに味噌味、塩味、醤油味と取り揃えられています。創業からの伝統の味、月見軒のチャーハンです。具材はチャーシューやネギに卵など、非常にシンプル。焼き加減が絶妙で、漂ってくる香りがすきっ腹を刺激します。まるでチャーハンの見本のようなパラッパラな仕上がり具合、もう我慢できません。いただきます。透明なスープにいったあら塩を加え、味を整えたシンプルな一杯、月見軒の塩ラーメンです。道産の鶏ガラを使用した透明感のあるスープは、素材のうまさが引き立つシンプルで優しい味わいです。札幌ラーメンの老舗だけあって、麺は特注の中太縮れ麺、コシがあり、スープとよく絡むのが特徴です。チャーシューは国産豚の肩ロース肉を使っています。絶妙な仕上がり具合で美味しそうです。他に具材はネギ、メンマ、卵と、シンプルながらも奥深いラインナップです。こちらは月見軒の醤油ラーメンです。特製醤油ダレに昔ながらの材料、調味料などを加え、じっくりと時間をかけて仕上げています。大きな月見軒特製チャーシューが1枚、この特製チャーシューの煮汁が醤油ダレの元だったりします。醤油ラーメンとの相性が抜群ですね。麺は塩と同じく特注の中太縮れ麺、喉越しと口当たりの良さが追求された一品です。それではいただきます。
チモチだね。どうですか。三代目月見軒さん、ごちそうさまでした。今回の動画はいかがだったでしょうか。気に入っていただけたら高評価とチャンネル登録お願いします。また次回にお会いしましょう。北海道の新鮮魚介なら魚津新鮮、海の幸ビリパツパツ、魚津のカニ水揚げ直送、魚津の鮭野菜、これは飲みやすい。人気の青汁畑、業界最大級野菜豊富な品揃え、魚津で検索。魚津チャンネル。